査を受けられました女性の皆様のお顔が見えてまいりました。いよいよ女性着物装いコンテスト入賞者の発表でございまして、皆さんの審査結果はいかがでございましたでしょうか。それでは第1位準女王、そして女王の発表に移ることにいたします。まずは第1位の方々、着物装い第1位、入賞者の皆様に
たすきが贈られます。お願いいたします。世界大会女王は上田久美さんでした。準女王は高橋遥香さん、服部愛さん、笠橋智美さん。第1位は高橋遥香さん、斉藤真希子さん、鈴木優さんでした。皆様に今たすきが贈られるところでございます。嬉しい瞬間でございますよね。おめでとうございます。王冠とティアラが贈られます。女王に王冠、準女王にティアラが贈られます。お願いいたします。2022年の女王、川村さくらさんです。川村さん、よろしくお願いいたします。昨年度の川村さくらさんから、そして優勝しました上田久美さん、王冠の授与でございます。準女王1位の皆様がティアラが贈られるところでございます。おめでとうございます。協力してくれた家族、応援してくれた友達のおかげです。なので
着物を着たいって方がいたら、着崩れてても指摘するんじゃなくて素敵だねって言って、着物の輪をどんどんつなげてください。そうすることで失われかけていく着物の文化や美術、着ている人がどんどん増えていくと思います。私の世界で女王としての言葉は最後になりますが、皆さんこれから上田さん含め騒動をよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。以上をもちまして、2023年度日本の今度の最大の